くしゃみをすることができることです。まず二隻くしゃみというのは本物に近いくしゃみをすることです。少し聞いてください。それでは早速披露していただきましょう。まずは普通のパターンの二隻くしゃみをしたいと思います。二隻くしゃみその1、基本パターン。いきます。ハクションとショーを咳込むようにすること。次でくしゃみをハクションというのではなくワッフルと言ってくしゃみをしたいと思います。二隻くしゃみその2、ワッフルパターン。いきます。次にためくしゃみというのをしたいと思います。二隻くしゃみその3、ためるパターン。いきます。あ